明石家さんま、68、が15日夜放送の MBS ラジオ、ヤングタウン土曜日、に出演、喘息のため、76歳で亡くなった落語家桂ザコバさんを、朝丸兄さん、と前名で呼び、追悼した、冒頭、いい久保春ならと楽しげに話していたさんまだが、さらっと話題を変えて、もう、最近、知人の訃報が多く、追悼のコメントをずっと続けてて、先週はなくて、よかったな言うてたんですけど、今週はザコバ師匠が亡くなって、俺ら、朝丸兄さん、って呼んでたんだけど、と言い、ザコバさんとの思い出を口にした、さんまの師匠、小笑い福亭松之助さんは、小桂子雀さん、ザコバさんと親交があった、朝丸兄さんはうちの師匠とすっごい親しいんですよ、で、師匠が、朝丸、言うて、いつも一緒にいてわって、枝すずめ、朝丸、師匠、この三人が仲がいい、松之助さんが枝すずめさん、ザコバさんを可愛がっていたことを振り返った、そんな仲だっただけに、さんまにとっては今だ、朝丸兄さん、師匠松之助さんの葬儀の際、だからうちの師匠のお葬式に朝丸兄さんが来てくれて、それが最後、ちょっと早いよな、本当に面白い人やったんで、その前にもう一回、会いたかった、と一気に続け、駆け出し時代の思い出が多すぎるゆえか、今日は、追悼のコメントはこれぐらいにさせていただきます、と言って、ザコバさんの忍ぶ言葉を締めた、ネットの声、もう20年以上前だが関西ローカルで他歌人などと、笑い会について語っていた、しんすけは自分と合う面白い子を探すのだが、さんまは誰でも OK でその人の面白いところを最大限に引き出す能力があるという、庄司や関係ちゃんなどは同世代かそれに近いけど、バラエティで面白くしているのはさんまがすごいから、という会話の後にザコバがボソッと、さんまも俺の面白いとこ引き出してくれへんかなぁと言っていた、他歌人がそれを聞き逃すわけはなく、兄さんみたいな落語家の人が何を言うてんの、と突っ込んでいたわ、頑固で一本気な人として知られているが、見栄を張らない素直な人なんだとも思う、谷村新司さん、坂田敏夫さん、佐川光雄さん、木田太郎先生、来るよさん、そして、ザコバさん、こういうのって続くんですよね。ザコバさんは上岡さんや他歌人さんとも番組をやっておられましたが、お二人とももういらっしゃいません。昭和、平成の関西を楽しませてくれた方々が次々に旅立たれるのは寂しい限り、ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南光。